はい、皆さんこんにちは、ハッピートクです。今日もですね、自分が持っているキャンプ道具の中で、とっても重宝しているものをちょっと紹介したいと思うんですけど、これは収納ケースに入っていますが、バンドックの焚き火台スタンドハンディ BD480 折りたたみ44センチ収納焚き火台と、非常に長い名前がついておりますけど、今ここが44センチで、ここが7センチ ×7 センチで、こういう収納袋にこう収納できるという、どういったものかなんかを開けてみますと、こういうメッシュのこれが入ったやつなんですけど、これの一番の特徴は足が2分割できるっていうところなんですね。こういう風にこれ立てるでしょ。こう立ててで、こいつをこうはめ込む。これが非常に他の焚き火、こういうタイプのやつと違う一番の部分なんですけど、であとはこういう付属の金物を4点差し込んでやってですね、ここを刺してでここにも刺してで、完成ということになります。で、高さがですね、だいたい、33センチぐらいの高さになるんですけど、これただ焚き火するだけならね、非常にいいんですよ。こう薪がね、もうでっかい薪をこう、これが薪だとしたらこういう長さの薪をボンボンこうくべていかれるので、ファイヤーボックスとかちっちゃな焚き火台みたいにこう薪をあんまりバトニングしなくてもね、いいので、すごく大きな火が出るのでね、すごく焚き火にはもってこいなんですよね。ただこれはですね、五徳がないもんですから調理がしにくいんですよね。例えば薪をこんなんこうくべていって、例えば薪としたらですね、で飯盒とかをこの上にこう置いてもこう安定しないわけです。なので、私ちょっと五徳を作りました。このカーテンのこういうフック、これをですね改造いたしまして、こういう風に、こうしましてですね、これをねこういう風にして、でこれを四隅にこう立てるわけですね。これを四隅にこう立ててぴったりとはまるんで、こうはめて、これをこうはめると、こういうふうにちょっと立つわけですね。でそこにですね、こいつをこうまたがせるんですけど、ここにこう入れてね、こういうふうにしてるんですね。でこれは一体何かっつうと、これなんかあるでしょ、こう100均でも売ってる農業用のなんか家庭菜園で使うようなこういうパイプ、これ皮をこう剥きましてですね、で
このコの字のここの部分は、まあ、ジュニアガスバーナーなんか下に置いてバーナーの木で、まあ、こちらペンチかなと思ってぐっと曲げて、でまあこういうサイズにしてですね、これをこう立てるようにしました。そして、でまあ、これも100均で買った火ばさみなんですけど、これをまあディスクグラインダーでこう半分に切りましてね、こう乗せた、こういう風に乗せまして、そしてこの上でこうハンゴを使えるように一応工夫しました。これはなんていうの、くさび片びら焚き火台っていうのがなんか YouTube でね使ってるのをレビュー見たんですけど、まあそれを参考にこういうのを使ったんですけど、このくさび片びら焚き火台っていうのはすごくお値段が高いんですよね。2万円とか3万円とかするんですよ。まあ、こういうふうなメッシュの焚き火台でね、とてもそんなんねお金費やせないんで、まあ自分で工夫したんですけど、こうするとですね、ここ広いんで44センチぐらいあるんで、まあ2つぐらい調理できるんですよ。こういう風に2バーナーじゃないですけど、まあ、下手するとこっちの端の方では、まあ、ある程度弱火にしてもいいものを置いて、でメインで、調理したいものは火の強い真ん中で、もう1個ここにも置けますしね、下手すると3つぐらいこう並べるような形に、なりますのでね、まあ、こういったものを工夫されてね、使われたらどうかなと思います。でまあ本当にこれの一番の特徴は足が分岐するっていうところで、これもし分岐しなかったらですね、よいしょ足がもし分岐しなかったら、こういう長さのものになるわけです。これだと何センチや、65センチ、こういったものね、僕ちょっと株とかで行くので、スーパー株とかでこんなものだとですね、どうスーパー行くに住んでいいのかわからない。だけどこれこう取れて、ここにこう収納できて、まあ先ほども見せました収納バッグですね。これ44センチの収納バッグにこう入れられるので、これで済むわけですよ。ここ44センチで。だからもう前に僕の場合株の前に置けるようにしてるんですけど、前に置いてもハンドルの幅より狭いし、もちろんこれ株のリアボックスにもポッと入るということで、すごく僕ねこれはねいいと思います。でまあ自分で工夫して、先ほどのような、こういったものをね自分で工夫されてご得を作ればね、ますます使い勝手が良くなるのでね、もちろんこう三角形のトライポッドで上から吊るしても別に構わないんですけど、僕はこういう先作ったやつもう全部この袋に入る長さしてます。なのでもう全部この長さで収まるように作ったんで、もう非常に使いやすくカスタマイズしました。まあこういったものがあるということで、ちょっと、ご紹介も、参考までにしてもらったらと思います。じゃあこれを使ってね、実際に調理している動画もね上げていきたいと思いますので、またそれはまた、上げていきたいと思いますので、よろしくお願いします。では。